パスワードトレーナーのゆうじです。今日はですね、腕立て伏せ、腹筋、バックランジという3つのね、黄金トリオのサーキットトレーニングをやっていきたいと思います。これをね、ノンストップでやっていくことで、体のあらゆる部分、ほぼ全身を使いながらエネルギーを消費していく。それを心拍数を落とさないでやっていくということで、莫大なね、エネルギー消費効果を狙っていきたいと思いますので、これをね、ぜひね、ほぼ毎日見ながらやっていただきたいです。そうすればね、体はどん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 引き締まると思いますので、1日1回、毎日見ながら、ぜひやってみてください。まず軽くストレッチに入って、その後サーキットに入っていきたいと思います。ではまず最初に片足開脚いきます。片足を広げてこっちは曲げておきます。しっかりできる限り、できる限り広く広げた中で、反対の手を遠くに伸ばしていく。で、すねを吸わせながら手を遠くに伸ばし、息を吐き切って、この手をね、遠くに伸ばせるように、足首かかとを目指してしっかり遠くに伸ばしていって、もも裏、そして腰、背中両方を伸ばしていきます。息を吐き切って遠くに伸ばしていく。逆いきましょうか。反対いきます。しっかりと左右広げておいて、そして反対の手を遠くに伸ばして、もも裏も当然ですけども、ここの腰ね、腰が伸びるように、肩から腕を遠くに押し出すように、これが結構大事。しっかり腕を押し出すようにしてください。倒れなくてもこの肩腕を押し出す、これが腰を伸ばすことになりますので、しっかりと伸ばしていく。はい、これもう一度いきます。もう一度やると効果が上がります。2度3度でやるとどんどん効果が上がって、もっと柔らかくなりますので、足をしっかり開いて、そして手を遠くに伸ばして、息を吐いて吐いて、吐き切った方が柔らかく伸びてきます。息を止めないようにしてください。息を吐いたまま薄くね、柔らかく呼吸を続けながら、手を遠くに押し続けることが大事。手を遠くに押し続ける、できる人はこの肘を床につけるように、体重をこの肘にかけた上で手を伸ばすような、そんな感じでやってみてください。はい、逆いきましょうか。反対です。左右しっかり広げて、はい、左右広げた中でしっかりと伸ばし、肘に体重かけながら手を遠くに伸ばしていきます。できる限り遠く、できる限り遠く、しっかり遠く。OK です。では、もも前伸ばしますね。片膝つきます。片膝ついて90度90度。そしてこの状態でまずね、骨盤を前に押し出して股関節を広げます。股関節、くの字でもない、まっすぐでもない、まっすぐにもう一個開くという感じで、しっかり開いて、まっすぐから後ろに伸びた形を作ります。まずはこの体勢を作ってください。この体勢から、つま先をつかみたい。つま先だけでいいよ。つま先をつかむだけ。あんまり引きつけなくていいので、つま先をつかむだけ。できる限り、この股関節がくの字だけで、開いた状態でつかむということをやっていきたい。つかめない人は、まあ、つかまないで股関節開くだけでも結構ですけど、しっかりとここを開きながら、つま先を触って、もう前、膝上から股関節付け根まで伸ばしていくようにしていきたい。逆いきましょう。はい、足を前後に90度に開きます。そして股関節をグッと開いたら、つま先を軽く掴んでいく。股関節を開くことをまず優先してください。引きつけることよりも股関節の前を伸ばすということをしっかりやってください。ランジをやっていくときに、バックランジとかやっていくときに、ここが硬いとネックになってしまって下げられないということなので、しっかりこれを伸ばしていきたいと思います。OK。一回うつ伏せになりますか。うつ伏せになって、腕を床についたら、ここから胸を上げて顔を上げます。腕を突っ張ったまま、顔、胸を高く上げて、腰の反り、自然な腰の反りを作っておいて、腰を自然にたわませるという感じでやっていきます。腰は脱力でいいから、胸と顔を上げる。そこから、後ろに下がって、手を下に押し付けながら、顔を上げといて、顔を上げといて、脇を伸ばすように、胸を伸ばす、脇を伸ばす。そして背中、上背部ね、肩甲骨の背骨を反る感じにしていって、これを軽くバウンドします。バウンドバウンド、息吐いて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 、バウンドバウンド、吐いて吐いて、バウンドバウンド、脇を伸ばすように、そして手のひらを押したままね、肘は伸びたままがいいですよ。それで、軽くバウンドしながら背中、上背部を反らせる、脇を伸ばすという感じ。もう一度体前にします。はい、そして顔を上げて、腰を脱力してたわませて反らせていきます。これも呼吸を止めないようにしてね、きつくても呼吸を止めないようにしながら、柔らかく吐いて吸っていきます。もう一度後ろに下がって、手のひらを押さえながら、前見たままね、顔を下げないですよ。顔を下げないで脇伸ばすように、バウンドバウンド、上背部、脇を伸ばすようにバウンドしていきます。 OK。 あともう一個いきます。もう一個しゃがんでいきます。しゃがんでいきます。しゃがんで、かかとの間を25センチ、30センチ開けるぐらい
広げた中でお尻をしっかり押す。お尻を落としたら顔を上げて胸を持ち上げてください。腕は膝の間に入ってますね。そしてお尻が下がった頃、股関節周りしっかり伸びるようにしていきます。そしてこれができたら、ここから少しつま先閉じて前屈、このまま前屈ね。頭の重さをしっかり床にね、こう引っ張ってもらうような感じで、こうダラーンとした感じで頭にね、こう引っ張って、この重さで引っ張ってもらうようにダラーンとしてください。で、手をできるだけ遠くに伸ばす。指先を床に向けて、あるいはもうある程度つく人は手のひらを押すような感じでやっていきます。もう一回しゃがんでいきます。しゃがんで、はい、つま先少し開いて、はい、お尻を落として顔を上げていく。股関節付け根あたりを伸ばしていきます。そして、はい、もう一度前屈いきましょうか。この息を吐いて頭の重さしっかり前に倒すようにしています。はい、 OK です。では、早速サーキットに入っていきたいと思います。ではまず腕立て伏せから入っていきます。手を肩幅に広げて、体まっすぐ、顔上げたままここからスタートしていきます。 3,2,1,go down, down, up, up, down, down。 前見て体まっすぐ、 down, down、 体まっすぐね。4、下ろせる人は半分でいいからね。半分でいいですよ。半分だけでいいです。自分が下ろせるところまでやっていく。息を吸って、息を吐いて、とにかく体がまっすぐにいけるように、猫背とかお尻が出たりしないように、しなっと前を見て、まっすぐラスト1回、息を吸って吐いて OK。 腹筋に行きましょう。仰向けに寝転びます。手は頭の後ろ、背中を丸めて足を上げていきます。 Go up up up、 止める、ゆっくりゆっくりゆっくり止める、アップアップアップ、止める。お尻を上げるようにやっていきますよ。お尻を上げる、背中丸めたまま膝を曲げないようにやっていく。息を吐き切る、ここで息を吸ってお腹が出ないようにしっかり押さえる。息を吐いて上で止める。ゆっくり押さえたまま膝を伸ばしたまま骨盤を上げるように、しっかり抵抗して背中が落ちないように、もうちょい吐いて息を吐ける。しっかりお腹を押さえて背中落ちない、肩甲骨上げたまま頭と背中をしっかり上げたまま、背中は絶対に落ちない、お腹の力抜けないよ。上げて上げて吐いて吐いて、ブレーキブレーキ、コントロールしていく。もう少し吐いて吐いて、しっかり止める。ゆっくりゆっくり OK。 立ち上がりましょう。では次はバックランジいきます。足を揃えて、手を腰に添えて、片足後ろに引いていきます。ダウンダウンアップアップ、ダウンダウンアップアップ、深く前足使うよ。深く前足で立ち上がる。深く膝つくまで下ろしてから、前足のかかと踏んで立ち上がる。息を吸って吐いて、息を吸って上半身まっすぐのまま深く立ち上がる、はい、深く上半身まっすぐで前を見たまま体まっすぐで息を吸って吐いていく。このお腹の骨が前に出ないようにまっすぐやっていきますよ。前足かかとを踏んでまっすぐ立ち上がる。前足かかとを踏んで伸び上がるように、膝がつくまで深く下ろした方がお尻にしっかりここで効いていきます。もう少し息を吸って吐いて立ち上がる。しっかり深く立ち上がる。もう一回ずつ、ダウンダウンアップアップダウンダウン。もう一回腕立て伏せに行きましょう。では腕立て伏せに行きます。手を広げて顔を上げて 3,2,1,go down down up up。胸をつくまで本当は下ろしたいところ、頭を上げて顔を上げたまま体まっすぐでいけるように、息を吸って吐いていく。息を大きく吸って、吐くけど体まっすぐね。息を吸う、吐いていく。とにかく体まっすぐ、お腹まっ平ら、しっかりギリギリまで下ろして、下ろせる人は半分でいいから、しっかり吸ってラスト1回、ダウンダウン OK。 腹筋に行きます。
アーム限定で今度はクランチいきます。足を曲げてお尻を持ち上げる、手を頭の後ろで背中上げていきます。はい、ゴー、アップアップ、ダウンダウン、アップアップ、お尻上げ玉、骨盤ずっと上げ玉しますよ。息を吐いて吸っていく、おでこを上げないで背中を上げる、ちょっと顎上がってていいから背中を上げるよ。吐いて吐いて吸って吸って吐いて止める、吸ってスピードアップアップダウンアップダウン、これでも吐いてステップ吐いてステップ、4 3 2、ラストワン、 OK。 バックランジいきましょう。では立ち上がってバックランジいきます。手を起こしていきましょう。3 2 1 GO、 ダウンダウンアップアップ、かかとを踏めるにつま先を踏まないでよ、母子球踏まないで、かかとだけ、かかとを踏んで伸び上がる、胴体をまっすぐで腰から上に垂直状態、しっかりとまっすぐを維持しながら息を吸って深く下ろすよ。深く立ち上がる、この深さが重要、深さが重要です。しっかり下げてください。下ろす下ろす、立ち上がる、下ろす下ろす、かかと踏んでお尻を使う、お尻の筋肉でかかとを踏むように、お尻の筋肉でかかとを踏むように、4上がる、3立ち上がる、2かかとを踏んでラスト1、 OK。 最後です、腕前線いきましょう。ではラストセットです。腕前線、手を広げて体まっすぐね、顔しっかり上げてください。3 2 1 GO、 ダウンダウンアップアップ、とにかく体勢を崩さない、体まっ平らが一番重要、息を吸って吐いていく、体まっ平らをとにかく維持、顔上げて、顔絶対下げない下げない、顔下げない、しっかり頭上げたまでチラッと前を見て息を吸って、きつくなったら浅くしていいよ、きつくなったら浅くして、姿勢を保てるところまで、姿勢を保てるところまで、ラストワン、最後 OK。 腹筋いきます。じゃあレッグレーズからまず入っていきますよ。手を頭の後ろで背中を丸めます。足を伸ばします。アップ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 、ゆっくりゆっくりコントロールしよう、ゆっくりいいからお尻を上げるように、ゆっくりゆっくり膝ここでも伸ばしてます。アップアップ、背中を曲げたままお尻も上げる、背中は絶対落とさないように、背中を上げて、ここでお尻も上げるようにする、息を吸ってお腹を押さえる、吐いて吐いて、ここでは止まりたい、息を吸ってもう一回レッグレーズ、背中を押さないよ、上げたまで止めていく、押して押して、ここからクランチに移ります。アップアップダウンダウン、吐き切る吐き切るのが大事、吐き切る息を空気全部出して、お尻曲げたまま早くいきます。はい、アップダウンアップダウン、4 3、頭でないよ、背中入れよ、ラスト OK。 最後バックランチ、じゃあ最後バックランチいきましょう。足を揃えて手を腰です。3 2 1 GO、 ダウンダウンアップアップ、下げる下げる、アップアップ、つけようつけようつけよう、膝つけてから立ち上がる、膝をつけてから立ち上がる、その時も上半身まっすぐになってますか、これ大事、そしてお尻の下でかかとを踏む、お尻の下でかかとを踏む、息を吸ってまっすぐまっすぐ垂直を保ちながら、ダウンダウンアップアップ、しっかり下げて上げていく、常にかかとで踏みしめる、かかとで踏みしめてまっすぐ上がる、かかとで踏んで立ち上がる、最後4回いこう、はい、4立ち上がる、3ラスト2回です、2回、ダウンダウンアップアップダウンダウン、 OK です。お疲れ様でした。